皆さんこんにちは、ラレリルです。もう本当に久々で半年以上動画作れなかったんですけれどもね、本当は作りたかったんですけども忙しくてね、言い訳になっちゃうのか、まあとにかく自分的には忙しくて全然、映画ちょこまか見てたんですけどもね、それでまあ映画見て動画作りたい、でも時間ないみたいなのがずっと続いてたんですけども、久々にもう見た後にそのまま喋りたいなっていう作品に会いましたね。まあ今話題になってる怪物ですよね。まあ上映したのは1週間前で、まあ見たい見たいと思って、まあやっとこう1週間遅れで見てきたんですけども、最高、最高すごい良かったっすね。僕の中では。ここ最近では本当に、まあまあ今年のベストには入るだろうなっていうのは確定してるような、そんなもう印象ですよね。まあそもそも映画の感想を言う動画を出してるのに最高しか言ってないのもどうかと思うんだけども、もうね、よくツイッターとかでネタバレができないけどすごく良かったみたいなのはよく見てたんですけれども、まさにその感じ、自分でも本当にネット上にストーリー展開だとか、こんなストーリーですよとか、まあこんなまあ伏線というか、なんかこういうのがあってみたいなのとかもううん、言いたくない。映画好きとして、映画好きの僕としてはまああんまり言いたくないな、見て感じてほしいなっていう、そんな作品。まあ映画なんてそもそもそうだろう、ネタバレなしで見るのが普通だろうとかって思われそうなんですけども、まあなんだろう、この作品においては特にそう思わさざるを得ないというか、なんというか、まあ見終わってああネタバレというか、なんか何の情報もなく予告だけ見た状態でこの映画見に行ってよかったって僕は思いました。もう何なんだよその作品よっていう風に思う人は、まずはとりあえず予告を見てください。とりあえず概要欄には貼っておくので、まあ、予告を見れば、まあなんか触りというか表面上のストーリーというか、そこら辺はなんとなく、あ、こういうとこが舞台なんだなっていうところは見えてくるので、まあそこだけ見て、で気になったらもうどうぞどうぞ、何の情報も見ずに行ってください。まあ本当そもそ もうこの作品はね、もう情報をいっぱい持ってないと楽しめませんみたいな、そういうなんだろう、そういう作品に対するアンチテーゼとかも含まってんのかな。まあアンチテーゼなんていうとなんかお堅い話ですけども、まあなんか最近はね、まあやれワンを知ってないと話が通りません。まあまあまあそれは昔からなんですけどね、だいたい続編とかある映画だとワンがあって、でツーでそのワンのことを知ってればちょっと笑えるみたいな小ネタだったりとか、あるいはキャラクターの心情の理解につながるとか、そういう前作を知ってる人に向けた、まあ、サービスというか小ネタというか、まあそういうのって、まあ、昔からまあ確かにあるんですけども、まあまあ悪口言うわけじゃないですけど、マーベルとかも本当にもう膨大すぎる割にはもうその作品見てねえと続きの作品わかりませんみたいなのね、一元さんお断りっていうふうには言ってないけども、そう見えちゃっても仕方がないよねみたいな。ね、もちろんそのなんだろう、まあ世に言う伏線回収だったりとかね、前振りがあって後でこのなんだろうね、キャラクターの動きがこういうことだったんだみたいなのがなんか見えるのって気持ちがいいんですけれども、それってやられすぎちゃうとまあね、全部の作品見れるわけじゃないから、まあ実際疲れちゃうわけ、どんな映画好きだろうと。あとまあみんなね、世の中日常を過ごしながら趣味をね、映画を見たりとかゲームをしたりとか、まあ趣味をやってるわけで、時間が無限じゃないから、仕事をしたり家事をしたりしながら趣味をやってるわけだから、もう全部なんか見るのはもう、まあ僕は厳しいまあそんな感じなんですよね。なあれ、怪物の話じゃねえなこれね、台本作らないとこういうことになっちゃうから、もう本当に困ったもんなんですけども、まあ今話した1を知らないと2が全然面白くないみたいな、面白くないっていうか話が通らないみたいな話、まあ怪物の話ではないまでも、僕はこの怪物という作品を見て、映画ってもっと気楽にっていうかね、もっといろんな人に簡単にすごく面白いって思ってもらえるものなんじゃないのかな、映画ってって。作品を超えた伏線回収とかももちろん面白い要素ではあるんだけども、
それだけじゃないよね映画ってっていう感じも僕はこの作品からなんとなく受け取った気がしますね。まあどこでとか、まあどのセリフでとか、まあどういう場面でそう感じたって言っちゃうとそれもネタバレになっちゃうからちょっともう言えないですけども、この作品からそういう映画ってね、もっといろんな人に届いて面白いよねって思ってもらえるもんじゃないのかなっていうのを受け取りました。そういう意味ではなんか僕もずっとなんかね、ずっとっていうとなんか大げさですけど、まあ映画が好きでいろんな映画を見てきて、まあさっき言った続きものだったりマーベルとかもまあ全部は見てないまでも、まあちょこまか噛んだり、ある一定部分はちゃんとね、続きとして続きもので見てきて、まあ感動したりとかっていうのもありましたけども、そういう僕のその映画好きとしての感性をちょっと一発ぶん殴ってリセットしてくれたような、そんな作品、そんな感じ、気持ちにさせてくれたっていうのが僕の中でこの作品はまあ大きなところですね。もうこの気持ちにさせてくれただけでもありがとうっていう感じでしたね。まあなんだろう、まあ拍手とかは終わった時には起こらなかったけども、まあ僕が見たのは1週間後だったんでね、なかったけども、僕の中では心の中で拍手したしね、まあ見えないながら小さく拍手してましたね。まあもっと大きくしろよっていう風に言われるかもしれないけど、まあまあ恥ずかしいですし、一人で拍手するのは。とりあえずまあ予告を見てなんか重そうな作品だなっていう風に捉える人は多分いると思うし、まあ人によってはまあホラーとか胸クソ系の映画なんじゃないかとか、そういう風に思う人もいるかもしれないですけども、そこら辺を不安に思っている人はまあそこまで心配しなくてもいいのかな。まあ何を胸クソと思うかとかっていうのはまあ人それぞれなので、ちょっとまあね、責任は持てませんけど、少なくとも作品としては、まあ、胸くそな思いをさせようとか、ホラーで怖い思いをいっぱいしてもらおうとか、まあ、そういう風な作りになってはいないと思います。最後どういった感情になったとかっていうと、これもネタバレになるからまあまあちょっと言えないんですけれども、少なくとも僕はまあ、重苦しくて辛かったとか、まあ、そういう風な思いはね抱かなかったので、まあって言っても僕ホラー映画とかちょこまかくね結構見てるから、まあまあ耐性はあるけども、まあこの作品に関してはまあ耐性云々の前にそういう気持ちにさせようっていう風な作り、見せ方はしてないと僕は思います。責任持てませんよ。まあとりあえず僕はね、見終わって思った感想はもうありがとうと最高と、あとね、まあ、あれ、もう、僕はな、これはネタバレになるのかなっていうのはあれなんですけど、もう、ここでエンドロール入ったら最高だな、ここでエンドロール入ったら最高だな、エンドロール入れって思ってたら、もうエンドロールにもう入って、万歳っていう感じ。なんだそりゃって感じだけどね。いやでもなんか僕と同じ感想をね、最後のエンドロールのとこで同じような思いをした人はいるんじゃないのかなっていう風な気はしますけどね。もうここで入ったら最高って、ここで入ったー最高ー、エンドロール入ったーみたいなね、はいはいって感じだけどね。もうほんともう映画見た人にしかまあわかんないところだし、もう映画見てない人にはもう意味がわかんねえ話なんですけども、まあまあ意味がわかんねえ話だからこそちょっと力強く言えてるっていうところはあるんだけどもね、本当に良かったです。もうこれ以上話せることはないかな、変に喋るとネタバレになっちゃうし、もうエンドロールのこともまあネタバレっちゃネタバレになっちゃうからまあねあれなんですけど、まあやれあの場面が良かったとかね、カメラワークなんかなんだろう、場面って2回言ったな、まあまああそこが良かっただのなんだのね、セリフ回しがどうだのって言っちゃうともうネタバレだからもう言えないんですよ、もうそういうことなんです。まあというわけでそろそろまとめですけども、まあまあこんなになんかグダグダ喋ってるのにまとめもクソも、まあまあグダグダだからまとめなくちゃいけないんですけどもね、というわけでまとめですね。まあ怪物について、まあ一つはもう僕の映画好きとしての感性を引っ叩いてリセットしてくれた、本当にありがとうございますな作品でしたっていうところ
まああとはもうエンドロール最高まとめてね、もうエンドロールの入りが最高でした。本当に、もうもちろんその作品の、ね、流れがあってそこに行き着く最後があってのエンドロール、そこに来ましたトーンみたいなのが本当に最高でしたっていう、まあね、僕がそう思ったっていうだけです。この動画10分ぐらい喋ってますけど、もう最後のまとめのとこだけ喋ってりゃいいんじゃねって、喋ってりゃよかったんじゃねっていうのはありますけども、まあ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 、僕が10分ぐらい喋りたかったっていうのがまあまあ大きなところなので、まあこれは無編集のままいきます。まあ本当にお聞き苦しくてすいませんというわけで、まあこの動画はそろそろ締めさせてもらいます。もう本当に半年ぶりぐらいの動画作成、もう動画作成って言えるほどのものじゃもうなくなってる、録音してもう上げますみたいな感じになっちゃってますけども、まあ映画の感想は正直言いたいけど、もう言いたいんです、言いたいんです、でも動画作る時間がないですはい、もうね本当にそういう感じなので、もうもしかしたら次もね我慢できなくなったらこのタイプのね話し方で上げちゃうかもしれないし、もう編集とかもテロップとかもほとんど入れられないみたいな感じになっちゃうかもしれないですけども、それでもよければまた来てください。また話を聞いてくれたら嬉しいです。あなたの感想もコメント欄に書いてくれたらとか言ってまあ見ます。はい、ネタバレ系だったらこのコメント欄にはネタバレがあるのであんまり見ない方がいいですよっていうのを、まあ釘刺して自分のコメントで打っとくので、まあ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 、この動画ね見に来てくれる人はまあ少なめですけどね、まあ小さなチャンネルだから、よかったらあなたのコメントというか感想も聞きたいっていうか、もう本当にもう周りで見てる人いないからもう話し合いたいけど、もうそれができなくてなんかもううにゃうにゃうにゃっていう感じなんですよ。もう、まあ、うにゃうにゃじゃわからないと思うんですけども、なんかもうなんかいろいろ溜まってるものを話し合いたいみたいな感じなんですよ。というわけで、まあ見た人もしくはこれから見に行く人、このコメント欄に何か書いてってくれると僕は喜びます。ではそういうわけで、また時間があったら動画あげると思います。よろしくお願いします。ではではです。